Aber es ginge noch mehr, aber ich habe Angst davor, dass wir zu weiche Verhältnisse haben, dass es zu drehend wird. 多分大丈夫だとは思いますけれども、周りの方もこの後足をまた入れてもらいますので、硬い状態でいい状態でトレーニングできればと思います。先ほど、コーチの方から、コース状況、またはレースやトレーニングにおいての安全面ということの話があったと思うんですが、私がチームヒルシャーで見てきたのは、マーセル選手、ヒルシャー選手がインスペクションをしてたときに、タイミングをセットしたもの、これが安全かどうかっていうのは毎回確認されます。その意味は、フィニッシュラインを通過するときのゲート、最後のタイムを測るゲートのところが深く雪に入りすぎてた場合、もし転んでヒットした場合にこれが簡単に外れるのかっていうところであったり、特にマイクが気にしているのはヒルシャーが集中してスタートできるようにこの周りの景色なんかもすごく気を使っていました。そういったところは僕もすごく勉強になったなと思いますし、安全面についてはコーチだけが意識するだけではなく、ヒルシャー選手も自分の安全をしっかりと確認してたというところがとても印象的でした。
die Oberkörperhaltung, was die anbelangt. Es ist eine leicht nach vorne geneigte Oberkörper, die dann einen guten Krafteinsatz und gute Ausgleichsbewegungen und auch eine perfekte Druckverteilung ermöglichen. 上半身ですけれども、若干前に曲げられた状態で、姿勢を保ちます。これは、力を使ったり、それから外力に耐えたり、バランスを取りながらというのに非常に有効な姿勢ということになります。